はい、皆さんこんにちは。 USJ によって暗黒面に押されたとこソニムです。はいちょっとね喉が痛くてね、今回の動画は全部地声でお送りしたいんですけど、夜ですね、実はねさっきまでね後ろにあるフリーレンの最新アトラクションを体験してたんですけど、こいつがねもう本当にいやらしいやつで、めちゃくちゃ今日一日散々振り回されたんですけど、まあそんな口は置いといて、今回の動画では初めてのコラボとなるフリーレンの、期間限定のアトラクションとコラボレストラン、この2つを体験してきたんで、我が正直にねレビューしたいなって思います。はい、一応ね結構癖の強いね感じなんで注意事項なんかもあります。ということで早々のフリーレンのコラボ企画ですが、初日から行ってきたので現地のレポートとぶっちゃけな感想などを紹介していきます。ちなみにアーシは早々のフリーレンは一切知りません。なんかアウラってキャラが二次創作でいじめられてることだけは知ってますが、ただ USJ ってのは大衆向けのテーマパークなわけで、当然原作知らない人もザラなわけじゃないですか。なのでそういうクソにわかでも楽しめるのかっていう点では需要のあるレポやと思います。原作予習するのが面倒なのでそう思い込むことにしました。さて、このコラボの期間は5月30日から2027年の1月11日まで。長っ。これってそんな半年もやるもんなんですか？とんだルーキーだぜ。まあええわ。コラボの内容としては主に4つ。早々のフリーレンストーリーウォーク。これはステージ18で開催される期間限定アトラクション。次はハリウッドドリームザライドのストーリーライド。ストーリーライドというのは、まあとどのつまり、コースターの動きに合わせたショートストーリーがボイスで流れますよというものです。そして、レストランとショップもあります。今回の動画ではストーリーウォークとレストランの2つを回る予定です。そしてすでに注意事項というか、心配事が2つあるので、今日は朝早くからやってきました。一つはこのストーリーウォークなる謎のアトラクションは完全予約制で、当日現地にて整理券をゲットしないと入られないということです。もしゲットできなかった場合は抽選券なるものもありますが、これは外れる可能性が極めて高いため期待しない方がいいでしょう。USJ 初心者のために説明すると、この整理券とは USJ 公式アプリにて取得します。USJ は昔みたいな紙のチケットを廃止していて、スマホアプリはほぼ導入必須です。アプリに当日有効のチケットを必ず登録している状態でないと、整理券取得のページには進むことすらできませんのでご用心を。アプリは入園後に初めて機能が開放されます。そして2つ目の懸念点は今日が土曜日だということ。USJ の新アトラクションはおおむね金曜日だとかにオープンすることが多いです。ですが今回は異例となる土曜日スタートなので、この整理券取得の倍率が極めて高いと思われます。嫌がらせみたいなバッティングです。なので念のため急ぎましょう。ただいまの時刻は8時55分。本日の公式の開園時間は9時ですが、実際には8時45分にフライングで開いたとのこと。ってことはもう開いてるやん。急がねば。朝の保安検査場は相変わらずすごい人です。特に今日はカスみたいに暑い日なので、日傘は必須ですね。9時15分手荷物検査終了。ここから入場ゲートに並びます。USJ の入場ゲートには左右があり、手前の列、つまり右側ゲートの方が混みやすい傾向にあるんですね。ほぼ例外なく右は混んでます。手前にあるから、ここに人が集まるんでしょうね。それにしても、ここまで顕著に違いが出るのも不思議な話ですが、案の定左の列は全然並んでませんでした。右端のゲートの人はおそらくこの5倍くらいの長さを律儀に待っていることでしょう。他人の小さな不幸というものは実に楽しいものです。アーシのつまらない人生に彩りを与えてくれます。ということで9時20分、なんやらかんやらありつつインパしました。入場したと同時に機能が開放されたアプリを開き、ストーリーウォークの整理券を取得します。果たして、はい、ということで一応整理券取ったんですけど、最速で18時15分なんですよね。やばない？こんなにっていうことで夕方まで何もすることないんですけど、実はね今日午後からちょっと予定あるんですよ。で本当は午前中にね USJ を楽しんで午後から4時に行こうかなって思ってたんですけど、ちょっとこれからアウパしてさっき用事済ましてきます。でもう一回帰ってきます。最速で18時15分の案内でした。どうやら聞く話によると、8時45分の実際の開園時にはアプリはまだ起動しなかったようです。それどころか、有効なチケットがありませんみたいな紛らわしい表示が出たため、パニックになっていたとか。結局本来告知されていた9時と同時に整理券配布はスタートしましたが、たった20分でもうこのありさまです。えげつなすぎるやろ。ところで話は脱線しますが、この工事って結局フリーレン関連ではなかったんですかね。内部では円形模様を基調とした公園みたいなものを作っているようですが、全然関係ない話やねんけど、最近 USJ ディズニーの入場者数超えたじゃないですか。でなんか一部ねディズニーはもうオワコンとか言ってる人おるんですけど、
実に普通にね、USJ よりも混んでるんですよね。USJ に行き慣れた、僕が言うんで間違いないです。ディズニーの方が混んでます。で、思ったんですけど、今、これからアウパして、用事終わったらもう一回インパするじゃないですか。これもカウントされてんちゃうんかな、入場者数にって思うところあるんですよね。だって向こうは年パスもうないですもんね。ということで、一旦帰ります。いやーまさか、初日がこんなんだとはね。甘く見すぎていました。おっと、そうだそうだ。9時30分からレストランも開放されるので、先にそっちを覗いたのですが、すでに開店前から長蛇の列でした。ちょっと総合的に考えて、用事を先に済ませて、夕方からリベンジした方が良さそうなので、こちらも後回しにしましょう。戦略的撤退というやつです。はい、時間はキングクリムゾンして15時55分。再び USJ に戻ってきました。いやー、ちょっとやばい状況っすね。実は、あれからレストランの待ち時間がだいぶ伸びたそうで、一時は3時間待ちになったとのことでした。とりあえず先にレストランに行ってから、18時15分に予約したストーリーウォークに行く予定ですが、今ってレストランどれくらいの混雑なんでしょうね。大急ぎで向かいます。これも非常に異例ですね。おそらく通常はアトラクションとレストランでゲストが分散されるのですが、今回はアトラクションが予約制ですし、予約取れなかった負け組どもがレストランに一気に集中しちゃった可能性はあります。というかそれでも説明つかないところあるので、もしかしてストーリーウォークなるものの体験人数が極端に少ない可能性もありますね。つまり人気だから整理券対応というより、そもそも定員数が極端に少ないから整理券対応なのかもしれません。万博のパビリオンと似た空気を感じます。ということで16時15分、やっとレストランに戻ってきました。待ち時間は大幅に減りましたが、それでも1時間待ちです。とりあえず考えても仕方がないので、並びましょう。USJ のレストランは総じて料理の提供も遅いため、なんだかんだ本当に1時間かかる可能性はあります。そうなると、アトラクションに間に合うためには35分程度で食べないといけない計算になりますけどね。とりあえずメニューを見ますが、どれも恐ろしく高いです。まあ、アーシは原作知らないので、適当にビーフプレートなる定番料理にしましょう。本音キッズセットでも全然いいのですが、さすがに動画のネタ的にあれなので、さすが YouTuber の鏡と言うべきか。店内に入ると、フリーレン、フェルン、シュタルクの3人のキャラのマネキンがあります。マネキンです、はい。昔の USJ はクロノイドという無駄にリアルに作った人形の展示が定番でしたけどね。最近はしなくなりました。若干ギャグ漫画日和っぽい絵柄っすね。とりあえず写真を撮りましょう。店内は元々のジュラシックパーク要素を見事に排除した素晴らしい出来です。以前のモンスターハンターのコラボでもそうでしたが、最近は店内の装飾にも力入れてるんすよね。ということで生産なども済ませ、やっと料理を手にしました。時刻は17時10分。入店から55分かかったので、1時間という案内はほぼ正確でしたね。USJ 情報局。LCA Studios. USJ kanji, I don't know. LCA Studios. 生き返る。はい、いうことでね、プレートがね、到着しました。はい、ちょっとね、めちゃくちゃ急いでますっていうのも、あとね、言うて35分くらいでアトラクションの方に行かないといけないんで、もうちょっとね、紹介はもう適当に、もうちゃっちゃか食べます。はい。まあね、非常にね、美味しそうなね、見た目になってます。はい。ごめん、ちょっともう時間なさすぎて、もうそれ以上あんま紹介することないわ。じゃあ、ちょっとね、とりあえず、まずこちらのね、ビーフの方からね、いただきます。このビーフなんかね、何やったかな、なんかね、牛のね、肩の部分かなんかから取れる、希少部位みたいな感じのことを、店員さんが説明してくださってたんですけど、何言ってるかちょっとあんま聞き取れんくって、とりあえずね、なんか、希少なね、部位らしいっていうことで、でもね、なんかすごい歯がよく通りますね。ナイフでもね、非常に簡単にね、切れるようになってます。はい、それじゃあね、いただきます。めちゃくちゃうまい。ちょっとね、ボキャブラリーがね、貧乏臭いんですけど、シーチキンってあるじゃないですか。ツナ缶ね。ツナ缶のツナと同じくらい肉が柔らかくてね、すごいホロホロしてて美味しいですね。なんかあんまり美味しさ伝わらないかもしれないですけど、すごくね、お肉柔らかくて、すごいね、美味しいです。はい。いや、この肉ね、ほんまにね、シーチキンみたいにね、柔らかくて、ちょっとあんまシーチキンって言わん方がいいね。あんままずそうに聞こえるからね。本当にね、お肉が柔らかくって、このね、もうちっちゃいなんかもう、カスみたいな、おもちゃみたいなね、ナイフでもね、すごいね、切れやすくて、で、程よくね、油も乗ってて、すごい美味しいですね。
脂身のねブロックの部分もあるんですけど、赤身の肉のところと脂身の部分がはっきり分かれてるんで、なんていうんですかね、たまに霜降り肉みたいな、肉全体に脂がかかってんのあんまつけちゃうみたいな人がおるじゃないですか。そういった人でもすごい食べやすいね、やつになってると思います。で、ちゃんとね、肉としての食べ応えもあるし、本当になんか、万人受けするっていうか、すごい美味しい肉ですね。さすが、なんかどっかの希少部位です。はい。じゃあなんかね、この、なんかちょっと、タンポポが乗ってる雑草みたいなサラダをね、ちょっといただきます。この黄色い部分ね、普通にね、卵でした。はい。で、サラダはね、普通の味って感じですね。はい。青臭くなく、普通に食べやすいサラダって感じですね。はい。私、個人的に生の玉ねぎサラダに入ってるの大嫌いなんですけど、これは玉ねぎ入ってないんでね、すごい個人的に嬉しいです。はい。じゃあちょっとね、遊び心があるメンツっていうことで、この三日月型のパンちょっといただきます。なんか、パッと見た感じ普通のパンなんですけどね。硬い。ちょっと硬いですね。真ん中のあたりは結構柔らかいですけど、この先っちょのあたりとか、なんか嫌がらせみたいに硬いですね。で、これ実はね、なんか原作よく知らないんですけど、原作にね、硬いパンが出てくるんですって。それを再現して、あえて硬くしたと。はい。いらんとこ再現すんな。めちゃくちゃ硬い。このパン、真ん中が一番柔らかいんですけど、真ん中の部分ですでにフランスパンの端っこくらいの硬さあります。はい。端っことか。先っちょの方めちゃくちゃ硬いです。いや、硬すぎやろっていうレベルで硬いです。はい。なんやろ、ドナルド・ダック唯一のアカデミー受賞作品の相当の顔っていうアニメがあるんですけど、あれに出てきたアホみたいに硬いドイツのパンみたいな、めちゃくちゃ硬い。ちょっとこれネタとしては面白いけど、あんま先に食わん方がいいね。ちょっと残すことになるかもしれんし、結構腹に溜まるから、ちょっと後回しにします。じゃあ続いてはこの美味しそうなタルトをデザートでしょうけど、先にいただきます。これデザートじゃなくて普通にパイですね。上がねちょっとグラタン風になってて、中がねあれですね、何やったっけ、忘れした。そう、ビーフシチューですね。ビーフシチューになってます。普段パイとか紹介するとき、パンと一緒に食べたら美味しいですねって言ってるんですけど、このパンはちょっと硬すぎてあんま一緒に食べるようなもんでもないような感じですね。ちょっとほったらかしにしすぎて膜張っちゃってるけど、これなんやん。いただきます。コーンポタージュですね。ちょっと非常に可愛い容器に入ってます。はい。ちょっと常識ない人とかやったらつい持って帰っちゃいそうなレベルでちょっと可愛い容器になってます。はい、ということでね、もうそろそろ集中して食べたいんで、紹介はねこれくらいにしとくんですけど、このプレートの個人的な評価をですね、星5っていう感じですね。めちゃくちゃ美味しかったです。はい。なんやろ、よくコラボカフェとかにありがちな、なんかキャラクターの絵が描いてあるとか、そういったね、なんか露骨な装飾みたいなのは一切ないんですけど、それでもね、ちゃんと料理単体で映えるし、このフリーレのね、アニメの世界の中で食べてるんやなっていう感じがよく伝わるね、メニューになってね、すごいなんか原作のね、情景が浮かぶような感じだってね、すごいいいなって思いました。はい。原作見たことないからようわからんねんけどね。
ちなみにね、キャラクター3人が一番よく見えるいっちゃん近い席に案内されたんですけど、まあ、ただ近いっていうだけでそんなに特別感とかはないですね。なんか角度も変な形やし。で、ちょっとね、さっき反対側の席とか周りの席を見てみたんですけど、食べながらキャラクター3人がよく見れる席みたいなのはないっぽいですね。はい。店内を見渡せる奥の席とかの方が個人的には良かったかなっていうふうに思いました。ということで、18時10分、店を後にして、ストーリーウォークの方に向かいましょう。めっちゃギリギリでしたね。ストーリーウォークは、今回の早々のフリーレンコラボのいわば目玉企画なわけですが、どんな内容なんでしょうね。ちなみにこれから行くストーリーライドなんですけど、なんか SNS でね、いろんな人の感想とか見てたんですけど、なんか、めちゃくちゃ不評なんですよね。大丈夫なんかな。まあこれから行くんやけどね。とりあえず、ステージ18にやってきました。エントランスには看板なんかも出ています。他の人もギリギリ間に合ったとかほざいてたので、予約時間の制限がやはりかなりネックになっているようですね。はい、ということでこれから体験してきます。いやーなんか、動画のネタ的には楽しみやなとかリアクションしたいところなんですけど、なんかネットの評価がもうすでにボロカスすぎてちょっと見たことないなってレベルでボロカスすぎてちょっと先が思いやられるんですけどね。それでは早速体験してきましょう。館内は撮影 NG ですが、写真コーナーもあるとのこと。入り口では英語でびっしり書かれた謎の紙を渡されました。英検3級のアーシに良い度胸だぜ。なんと書いてるのかさっぱりわかりませんが、適当に翻訳するとこういう内容らしいです。ということで体験してきました。出口には撮影コーナーもあります。感想は後ほど紹介しますが、ぶっちゃけなことを言うと、肩透かし感がすごかったです。本来、USJ は映画のテーマパークであって、日本の漫画とのコラボって悪く言うなら邪道なわけじゃないっすか。でも USJ は邪道かもしれないが、味で評価してくれというクオリティ面で勝負する反骨精神が好評だったわけですよ。今回のストーリーウォークには、そういった本気度を感じず、そこは残念でしたかね。はい、ということでね、ストーリーウォーク体験してきました。なんか、SNS が結構不評やったのはちょっとわかるなっていう感じの内容でしたね。結論から言うとこれアトラクションっていうよりかプレショーですよね。プレショーって何やっていうと、例えばね、アトラクションとか、なんかの展覧会とか、まあ、例えば進撃の巨人展でもジョジョ展でもいいですよ。一番最初、部屋に案内されて映像を見させられることってあるじゃないですか。で、次の部屋からは、例えばアトラクションなり展示ブースなりっていうのがあって、それを見て回るみたいな感じの、この一番最初に見させられる映像をただ延々と見させられるっていう感じの施設がこれですね。だから一番最初一つ目の部屋に案内された時は、すごいセットとかこだわって作ってるやんっていう感じですごい感心したんですけど、二つ目の部屋に案内されたあたりからあれって感じで、三つ目の部屋からもしかしてこれってずっと映像を見るだけのやつっていう感じやったんですよね。ただね、映像はめちゃめちゃ綺麗やったんですよ。ほんまに映像はめちゃめちゃ綺麗やったし、で、あと原作のフリーレンがいかにも大好きなんやろうなっていうファンの方は普通にね、なんか楽しんでおられるような感じではあったんで、そんなになんかめちゃくちゃ悪いかって言われたらちょっと微妙な感じではあるんですけど、まあなんか2回行くような内容でもないかなっていう感じでもあるんですよね。で、これね、ネットを見てるとね、USJ がやるアトラクションじゃないよねって書かれてるんですよ。これね、多分ね、XR ウォークがあったからやと思うんですよ。多分ね、皆さんね、勝手にね、XR ウォークの介護感がこのストーリーウォークやって勘違いされてたからちょっとがっかりしてるっていうところもあるんやと思うんですよね。この XR ウォークって何かっていうと、もともとここにはね、XR ウォークっていうもう一瞬で終わったアトラクションがあって、このアトラクションはVR ゴーグルとなんか特殊な装置を背負ってモンハンの世界を体験するっていう、そういうね内容やったんですけど、僕も体験したんですけどね、あれめちゃめちゃすごいアトラクションやったんですよ。没入感がとにかくすごくてね。だけどそのゲスト一人一人にその装置の使い方を説明したりとか VR ゴーグルかけたりとかめっちゃ手間かかるんで、アトラクションとして成立してなかったんですよ。だからなんかもうすぐに潰れちゃったんですけど、でそれが XR ウォークって名前じゃないですか。で今回ストーリーウォークって名前じゃないですか。なんか勝手にね、
このストーリーウォークなるものが XR ウォークの介護官的なものやとちょっとスケールダウンしたものなんやってみんな勘違いしちゃって勝手に期待しすぎちゃったところがあるんやと思うんですよ。だけど実際はプレッシャーをただただ見るっていうだけの内容でしたね。個人的な評価としてはね、星 1.5、それ言い過ぎかな、2っていう感じですね。はい。ということで今回のレビューこれで以上なんですけど、このアトラクションね、とにかくね、整理券取るのが大変なんですよ。今日がね、初日やからっていうのもあるんやと思うんですけど、明日以降どうなるのかなって感じなんですよね。整理券ね、正直ね、もしね、取り損なって体験できないってなったとしても、僕個人の意見を言うとそんなに惜しいものでもないです。はい。僕はね、どっちかというとこんなアトラクションよりかはさっき体験したコラボレストラン、あっちの方がすごいなって思ったんで、はっきり言ってフリーレン好きな人であってもコラボレストランの方行くことをお勧めします。はい。もうこっちはね、なんか整理券取れたらついでで行くかくらいで大丈夫です。はい。そんな感じですね。はい。ということで、今回の動画はね、これで以上になります。また次回にご期待ください。それでは、さよなら、さよなら、さよなら。